さ、仕事前。仕事前。あれにいるの？見るやつだ。なんかサーフ。出てきたかな。あ、結構だって下にちっちゃいのあるから。バックしてる。ピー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 バックしてんで。ほら、ボーダー飛んでるよ、じゃあほら、あの子ほら。ほら、ボーダー飛んでる。じゃあ、あの子ほら。あ、なんかピチューの落ちてる。ほら。何？あ、ほんまや、なんか落ちてんねんて、あれ。あ、ほんまやな。何やあれ。浮き輪かな。もうおもちゃや。浮き輪かなあれ。あ、なんかほら、あの子ほら、棒食べてるほら。そう食べて。お手で棒持って、なんか口でほら、食べてるみたい。あ、あるほら。あ、あそこにあっちにもあるな。あれ浮き輪ちゃう。いろいろおもちゃがいるからな。しゅうちゃんもおもちゃいるやろうだって。そうやろ。この子たち、白いクマさんもおもちゃいる。こっちは寒いの。あ、またこっち。寒いからプール入れへんのちゃう？しゅうちゃんも寒いからプール入られへんのな。寒いから真っ白になってるね。そうなんです。血の気を見てる。そういうこと言わないでいいよ。ちゃんと素直に聞いてるんです。そうなんてまたどうすんの？私はもとかでこうなんでて。あ、なんかかじっとんで、しゅうちゃん。棒かじっとんで、ほら。棒食べたらダメになって。ああ、わかった。多分しゅうちゃんが食べとんの見とるから、あれ食ってんの。なんか分かった。そうもやばかった。なんかお手使ってやから。バイバイは？バイバイ。だってどこにいてんの？見て。そう？まあいい。こっちや。そんなブーメラン。うん。香りこんなに深いまでですけど。もうこうやって触ってる。いるんだよ。めっちゃ寒い。ほんでほら降りてる。たったらなったよ。左歩き怖くしてる。かわいい。靴のポンしたらびっくりするんで見てよ。このレクサスが見てる。何してんねん。あれほんまは動物ちゃうの？
中に誰か人入ってて、あった開ける前でこの下がってる。ほんで一回絶対降りてるわ。うんじゃあ階段やうん多分ねあいるねリーク横に黒クマもおんねんね。どこ隣。じゃあ白多分な顔分かってない背景白や気付いても下向いてた黒クマやった黒クマ。うん黒クマさん今。あそこにおんでる。めっちゃついてさ。何あれ？なんか絶対にあそこやな。あそこにさこれみたいなのある。これなんかおんの。あそこにおんの。違うでこっちにおるってこっちにもなんか違う鳥や降りてるやん何してんのみたいな。